ちゃこんにちは。なんだろう、こんにちは。すみません、カンニングしてたみたいになっちゃいましたけれども、ちょっと悩んでますね。何がドラフト、はい、GM な。どれにどれしようかな。今日は阪神がこの秋取るであろうドラフト選手をもう徹底解剖です、はい、でもう出てるんですけれども、今年はどうやら藤川球児投手をの2世を欲しがっているんじゃないかというところで、阪神は今、ドラフト1位指名で引こうとしている選手何人かピックアップしてます。まさか青山大学常廣隼人投手、いいぞ出ました、いいぞ。いや、これはね、何がいいかっていうと、いろんな潰しが効くわ。器用なんだよ、はい、抑えで1イニングって言ったら出力上げれるし、うん、これ先発だったらこうね、自分のペースっていうのを分かってるピッチャーだし、はい、潰しが効くというか、うん、いろんなところで投げれるピッチャーだよね。器用なピッチャーだよ、器用なピッチャー、うん、で、球速もあるし。そうなんですよ、155キロの直球とフォークが、うん、まあ、武器ということで、カーブ、スライダー、チェンジアップなど球種もたくさんある。いや、すごいよな。で、これ青山大学を今年の春の東都大学リーグで33期ぶりのリーグ制覇と導いて、最高殊勲賞だったり最優秀投手賞を受賞ということで、はい、実は今年のドラフトの最大の目玉とも言われている投手。また岡田監督が負けんじゃない、くじで。くじ運、くじ運。いや、だけど他にもいいピッチャーがいるからさ。そうなんです。だからばらける可能性はあるよね。ですよね。でも常廣は、はい、取ったとしたら、はい、まあ、先発は結構いるから中か抑え、ね、こういう使い方になってくるかなっていうような感じはするんだよね。岩崎が、はい、やっぱ2年連続実質やったような感じだよね。で、今年相当負担かけたと思うんだよ、はい、やっぱこう構想からちょっと違ったからね、うん、抑えが。でもその中で本当によくやってくれて、相当な疲労度が溜まってると思うんだよ、まあ、そうなってくるとセイロランっていうのは制球もいいしさ、うん、うわいいな、いいですよね欲しいな。そうですね。で、岩崎投手はまあ今年33歳ということで、うん、やっぱり年齢的な負担っていうのも考えると、そうだね、もう後釜というか、まあ、育てなきゃいけない、ね、育てなきゃいけない、うん、まあ、で抑えの一番欲しいのは三振なんだよ、はい、やっぱ三振が一番危険度が少ないから、うん、この常廣っていうのは三振も取れるよ、はい、ああ、本当俺もいていいですね。そうじゃないよ、いや本当そうなんだって。そうか。え、じゃあもし阪神、いやもうね、類いまれなピッチャーだよ。どこでも行けるってこと、いやこれはやっぱ先発型だなみたいな、うん、まあ適度にフォアボールを出しながら、まあ、抑えていくなとか、はい、そういうタイプじゃないから、うん、ピタピタピタいくから欲しいね。いや欲しいね。この球団も欲しいですよ。欲しいね。で、この常廣選手とこう一緒に1位指名になるかもしれないと言っているのが、うん、桐蔭横浜大学の小蛇辰己投手。小蛇ね、はい、もう1位指名の最有力候補ということで、はいはい、このピッチャーもいいよ、はい、どこがいいんですか。球の出どころが、いやいや、そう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 。ただね、うん、俺左ピッチャーだったら、はい、北海道の滝田、はいはい、北海道の滝田投手、うん、これがね、無名の大学なんだけど、はい、結構面白いタイミングを持ってるんだよ、うん、投げるのに、はい、こう左ピッチャーだったら俺だったら面白いなと思う、それが。あ、まあ、小蛇辰己投手もそうですけれども、その、いやもうね、即戦力、あ、すぐ行ける、うん、タイミングがまず取りにくいよ、はい、うん、だからそういう意味では面白いなと思う。そうですよね、まあ、この小蛇投手もやっぱりすでに全球団が視察しているということで、球の出どころが見えにくい投球フォームから160キロを超える速球を投げるのが特徴で、注目されることが少ない神奈川大学リーグでプレーしているということで、うん、阪神のスカウト関係者が同じ左腕の伊藤将司投手よりもスピードボールは上と評価。だからスピードボールはね、はい、伊藤将司はそんなにまっすぐで押してるタイプじゃないけど、はい、この小蛇っていうのはまっすぐで押していけるよ。あ、ここは俺ヤクルト行くんじゃないかなと思って。え、ヤクルト、ヤクルトはやっぱり左ピッチャーが欲しいと思うんだよ。なんかヤクルトは今年やっぱり投手をかなり育てたいというふうに。もちろんもちろん、だから左ピッチャーを根こそぎ行くんじゃないかなと思って。あ、ドラフトで、うん、そうするとこれヤクルトも1位でこの小蛇辰己投手を、いやいや俺は行きそうな感じがするんだよ。そうか、そうすると阪神サイドもやっぱり牽制はしますよね。だからヤクルトは消えたみたいな常廣取れるぞみたいな。そうか、うん、ただ DeNA も左ピッチャー好きだから。好きですよね。一時好きでしょ。でも右が足りなくなってきてることは確かなんだよ。ということ
は右でこの常廣投手を DeNA は行く可能性。いやでも DeNA のドラフトって意外と競合しないようなドラフト1を探すっていう傾向があるから、はい、左ピッチャーで、そうですね、滝田って俺面白いと思うんだよね。もしかどこかがもうリストアップしてる可能性もありますよね。いやそれはもう絶対どこでもしてるよ。あ、うん、もう絶対してる。でその他まだ阪神のスカウトの人たちが狙ってるのが、はい、東洋大学最速158キロの左腕細野投手。細野なちょっと荒れ玉なんだよね、はい、うん、はまればいいけどはまらなかった時にやっぱこう自滅型っていうかさ、はい、それを持ってるものっていうのはすごいよ、うん、すごいけどだからそこら辺で懸念材料があるかも。本当にパワー系のピッチャーだからね左の。ということはその阪神が求める藤川球児投手のようなクローザータイプだとはもう常廣だよ。ああそうなのか、うん、やっぱ細野投手だとちょっと荒れ球があるから不安になってくるってことですよね。クローザーだからまとまってくれるかどうかっていうのが不安だよね、うん、あそこか。あの球速を持ってまとまったらそれは打てないなかなか、うんうん、だから一時期のドラフトでさ、はい、佐々木朗希が全部パリーグ、うん、奥川が全部セリーグ、はい、だったようにパリーグ人気なんだと思う細野は。押し押し系ですね。そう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 、どこに行くかと分からないっていう球が。そうそうそう、うん、となるとどことか欲しがると思いますかパリーグ。いやそりゃロッテも欲しいだろうし、はい、石井監督もこういうタイプは嫌いじゃないと思うよ。自分がそうだったから。ああ楽天ってことですか。楽天も、うんうんうん、でもう一人中央大学の西舘投手。これはね、はい、今度10日に俺神宮行って見てくる、うん、あの東都大学野球、まあ、日大とやるんだけど、はい、ちょっと見に行こうかなと思って。あ、本当ですか。自分の目で確かめてくる。すごい。なんかどっかのスカウトされるとかじゃないですか。いやいやスカウトされる。YouTube でそれを報告してくれるんですか。いや もちろんするけど。だから西舘は、はい、ちょっとあの後輩に当たるしね、はい、まあ、どういうピッチャーなのかというね、うんうん、しっかり見ていきたいと。今挙げた投手たちはもうリストアップされていてどこの球団も欲しいというピッチャーばかり、まあね、あとは駆け引きですよね球団。いやだから昨年のドラフトでさ、はい、みんなドラフト1位を公表していったじゃない。 しましたね、はい、だから競合したのは浅野だけ。そうです、阪神と阪神と巨人でね、はい、それで森下が阪神に行ったっていう形でしょ。だから今年もなんかまあそういう風になるんじゃないかなっていうような気がするよね。そうするともう早め早めの公表しちゃった方が、もうだから阪神がもう常廣行こうって言ったら、うん、じゃあ他行こうかって競合しないようにって、うん、でも常廣は絶対競合するよ、うん、どっちにしたってそうなんですね、うん、でもね本当にいいピッチャーがいて、はい、下村、はい、青学のこのピッチャーもいいよ。どんなまとまってるよな。青学の下村投手まとまってる、うんうんうん、はい、そうだな。まああの国学院の竹内、はい、これもいいよね。これどういうタイプですか。パワー系のピッチャーだよ。今はね主流はやっぱパワー系になってきてるし、うん、みんな150キロを超えてきてるから、はい、その中でのまとまり、うん、球種の豊富さ、そういうのはやっぱ見るよね。うん、うん、あと今年のドラフトの傾向っていうのはやっぱり投手が1位指名されるというか投手取りたいチームって多いですか。いや多いよな、やっぱそれはしょうがないよね、まあ、外野手内野手、うん、キャッチャーよりも、うんうん、あとはその即戦力なのかどうなのか育てるのか。いや大体即戦力だよ。いや本当にいやそれだけ質が高いピッチャーが多い。そうなんですね、うん、だから逆に言うとよ、うん、まとまりすぎてるなっていうことはなんていうの、だから伸びしろっていうものが少ないかもわからないね、まあ、これ実際見てないからわかんないけども、はい、そういうことは言えるかもわからないし、でもあとはそのバッターとの駆け引きを覚えたりだとか、まあ、そういうことで伸びていったりとかするけども、はい、やっぱ荒々しくてこれはやっぱハマったらすごいピッチャーになるなっていうのは細野だよ、東洋の、うん、ああそうか。これはね、はい、なかなかまとまるって難しいけどね。まあそうですよね、うん、あと中央の西舘、はい、今度注意しておきたいのは、うん、帽子を飛ばすらしいんだよよく、はい、まあ、一球一球帽子を飛ばしてこう拾うっていう、あの庄司投手タイプですか。最近飛ばなくなったよね。あれなんか言われたんだと思うよ、ちょっとリズムがお前いちいち帽子飛ばすな言うて、うんうんうん、でもそれが手かもわかんないよな。ボーンと飛ばしてバッターおっみたいな、狂わせるっていうね。そう帽子投球ですか。まあでも西舘もいいピッチャーだよね。専修大学ですか。いや違う、中央。あ、中央。そうそうそう、まあ専修にも西舘がいるんだけど。あ、2人いるんですね。いるんだよ、ややこしいんだよ。ややこしい
ですね。でも中央の西舘の方がちょっと上かなっていうような感じでは見てるけどね、うん、あと各チーム高校のドラフト1位は今回なさそうですか。いや、大阪桐蔭の前田、はい、は結構評価を上げてるっては聞いてるけどね。1位で行くところってありそうですか。やっぱ三振が取れるんだよね。高校のレベルだから、はい、まあ、それはね、優秀なピッチャーだったら三振は取っていくだろうけども、まあ、その中でもすごくいいっていう。じゃあもう軒並みやっぱり大学はかかるのはピッチャーですね。いや、トートがやっぱ熱いよね。6大学より今年の場合はトートの方がピッチャーは熱いよ。なんかそういう年なんですかね、うん、それとも傾向でそう変わってきてるのか。どうなんだろうね、うん、でもまあ、今年はトートが熱いし、はい、来年は中央が熱いと思う。いや、これはアンダー18の、そうか、そう、日本代表のメンバーたちが中央に行きたいっていうメンバー多いから。あ、そっからの年中央豊作ってなってくる。もうサモン豊作だよ。サモン豊作、そう、懐かしいですけれども。懐かしい、はい、この前さ、街でさ、はい、サモン豊作みたいなのがいて。いるんですか。いや、なんかいたのよ、はい、俺は車で止まってたらこうやって歩いてきたの。で、女房が隣に乗ってて、はい、サモン豊作だって言ったら、はい、え、誰みたいな。え、本気になっちゃってそれ一頃説明がめんどくさかったっ。あ、なるほどね、なるほど。いや、巨人の星にいてなみたいな。はいはい、サモン豊作そうそうそう、まあ、知ってる、ね、人たちも少なくはなってきてるでしょうけどね。まあ、まあ少なくなってきてる。そうですね、知らないんだと思う。あのね、一説でやっぱり今年ドラフト豊作だとも言われているので、まあ、ただね、そのスカウトの中ではスーパーがなかなかいないって言ってたね。じゃあ例年のドラフトでドラフト1位にかからない人間がドラフト1位にかかるケースも今年の場合はあるって言ってたよ、うんうんうん、例えばその佐々木朗希投手みたいなスーパーな存在はいないけれども、なかなかね、まあ、稀ですもんね、うん、だけど粒は揃ってる。いい、うん、まあ人気になるのは常廣、まあ、阪神行きたいんだろうけども、うん、いや、いいピッチャーだよ。いいピッチャーなんですね。ああ、いいピッチャー。じゃあそのあたりも含めて豊さんちょっと見てきてください。そうだな、はい、中央の西舘の帽子の飛ばし方ね、それを今度解説したいと思います。お願いします